どうもこんにちは、世界的 VIP ゲーです。またまたね、 iPhone SE の初代をね使い始めたんですよ。定期的にこの周期あるなっていう風に思っていて、例えば、僕は iPhone、Android 関係なしに今日使いたいなってものを使ってるんですけども、小さいね iPhone 使いたいな、それもあのホームボタンがついてるやつがいいなっていうのがあるんですよ。なのでこういったね iPhone SE の初代を持ち出してきて使ってます。バッテリーがね、新品同様とはいかないのでちょっと減りが早いなっていうのは感じるんですけども、そこはねモバイルバッテリーでカバー感じでやっております。でちょっと大きめの iPhone がいいなと思ったら、例えばあの6以降のあの 4.7 インチサイズですよね。8まで僕持ってるんで、 SE のね第2世代のもの持ってればいいんですけど、持ってないので、7とか8とかそのあたりで遊んでるっていう形ですね。でそんな中、この小さい iPhone を使うってなった時にケースって重要じゃないですか。基本的に僕今までこういうね、いわゆるソフトケース、ただあの背面だけ守ってくれるタイプのものを使ってたんですよ。なんですけど最近の僕のトレンドとしては手帳型ケースなんですよね。というわけでもちろん買いました。こちらでございます。もうこんなね簡易的なね包装で届いたんですけど、これ Amazon で買いました。 iPhone SE 第1世代で、もちろん 5S とかでも使えますよっていうの書いてあるんですけど、シンプルな手帳型ケースです。早速中開けていきましょう。中身はこんな感じですね。至ってシンプル、特に特徴もなくっていう感じなんでございますけども、こんな感じですね。ここにね一応カードが入りますよって言ってるんですけど、僕カード入れる予定はございません。でこれね、いいのが、わかります？カチッって言うんですけど、マグネット仕様になってるので嬉しいですよね。ちょっと早速つけてみましょうか。はい、こんな感じでですね、つけてみました。ここがあの TPU になってるので非常にですね、はめ込みやすい感じになっています。で、ボタンとかもあのしっかりね押せます。こんな感じでちょっと固めではあるんですけど、押せるかなっていう感じ。電源ボタンのところも問題なく押せますね。でもやっぱ全体的にちょっと固めかなっていう印象はあります。なので、使ってるうちに弱くなってくるんじゃないかなとは思いますけどね。で、底面に関してはイヤホンジャックの部分と、ライトニング端子の部分はしっかりねくり抜かれてるなっていう感じですね。はい、こんな感じで、あーいいね。やっぱりね、 なんだろう持ち運び安いケースって嬉しいですよね。今まで完全にこっち派だったんですけど、最近ね手帳の魅力に気づいたっていうか、ハマり出してる僕なんですよね。こんな感じで小さくてね可愛いので気分も上がるなっていう感じですね。はい、というわけで今回ですね、 iPhone SE の初代用のですね手帳型ケースを買いましたっていうお話でした。お疲れ様でした。